はい、ズキです。本日は iPhone 購入後最初にすべき3つの設定を見ていきたいと思います。超個人的見解となりますのでご了承ください。 iPhone 8 のプロダクトレッドで検証していきたいと思います。まずはホームボタンを押し込まなくてもホームボタンに触れるだけでロックを解除する設定です。新しい iPad 2018年モデルの iPad の動画でもご紹介した設定になります。 iOS 10からの変更だったと思いますが、ロック状態からタッチ ID でロックを解除する場合ホームボタンを押し込む操作になりました。今ロック状態ですが、ホームボタンを押してロック解除と表示されます。この状態からホームボタンを軽く押すと、はい、ロックが解除されます。これを押し込まなくても指で触るだけ、指をホームボタンに触れるだけでロック解除する設定に変更する方法ですが、例によって設定から一般、そしてアクセシビリティ、この中のホームボタン、ここで設定変更が可能です。再下段の指を当てて開く、ここをオンにすればホームボタンを押さなくてもタッチ ID で iPhone が開きますとなっています。ロック状態から、はい、指を添えただけでロック解除されました。もう一回やってみたいと思います。なおスクリーンオフ、スリープ状態から一気に解除する場合にはいずれにしても押し込む必要があります。指を添えただけではスクリーンオフは解除されませんので、この場合は押し込んで解除するという方法になります。ただし iPhone X 以降は iPhone を傾けただけでスリープを解除することができるので、この触れるだけでロック解除するという操作方法は結構役に立つと思います。寝かせている状態から傾ける、はい、これで指を添えるということですね。もう一回やってみたいと思います。寝かせている状態から傾けて指を添えるだけと。そしてこのアクセシビリティのホームボタン設定では、この指を当てて開くという項目以外にもクリックの間隔を3段階で調整することができたり、ホームボタンを押したままにして話しかけた場合どの機能を起動させるかを設定することができます。ちなみに私が Siri を起動する場合、こちらの Apple Watch で起動させるので Hey Siri、 iPhone の設定はオフにしています。次に先ほども触れましたが、 iPhone を手前に傾けてスリープを解除する、この設定をオフにする方法を見ていきたいと思います。デフォルトではオンになっていると思いますが、ポケットやカバンに入れている時などは iPhone が揺れるたびにスリープが解除されてしまう可能性もあり、バッテリーの持ちが悪くなる、早くバッテリーが消費してしまう可能性もありますので、特に私の場合ですと商談等で外出する際にはこの設定をオフにするようにしています。例によって設定から画面表示と明るさ、こちらにある手前に傾けてスリープ解除をオフにすれば手前に傾けてもスリープが解除されなくなります。オンの状態ですと、これでスリープが解除されますが、オフにすると iPhone を傾けてもスリープが解除されることはなくなりました。そしてここからは余談になりますが、 iPhone X の場合、こちらの欄にロック、ロック解除という項目が追加されています。ちょっと見ていきましょう。右が iPhone 8、そして左が iPhone X になりますですね。ロック、ロック解除すると、この設定が iPhone X の場合はできるようになります。 iPhone カバーの開閉時に自動的に iPhone をロック、ロック解除しますと、こういう設定が iPhone X には追加されているということですね。そして iPhone X ではホームボタンが廃止された関係で、画面をタップ、画面をノックするだけでスリープが解除されるようになっています。ちょっとやってみましょう。こちらもスリープ状態、スクリーンオフ状態ですが、はい、iPhone X の場合は画面をタップするとスクリーンオフ、スリープが解除されるようになっています、はい、ですので iPhone X ユーザーの方は手前に傾けてスリープ解除は常時オフにしておいても良いかと思います。
そして最後に iPhone を探す機能について設定変更していきたいと思います。 iPhone を探す機能の設定は例によって設定からここにある Apple ID、まあ、いわゆるアカウントですね、ここをタップして遷移した画面の iCloud をタップします。すると下段の方に iPhone を探すという項目がありますので、ここをタップします。デフォルトで iPhone を探すという項目はオンになっていると思いますので、この状態でも機能自体は有効ですが、その下段にあるこちらですね、最後の位置情報を送信、こちらをオンにしておけば電池が切れる直前の位置情報を送信してくれるので、仮に iPhone を紛失して電池が切れてしまった場合でも iPhone を探し出す一つの手がかりとなる可能性があります。私のね、嫁さんなんかは何回か iPhone を紛失してしまって、まあ、大体家の近くではあるんですけども、2回とも同じ交番に届けられていましたが、この設定をしておくことでより iPhone を探しやすくなるかと思います。ということで今回は超個人的な見解ですが、 iPhone を購入したら最初に変更すべき3つの設定を見てきました。次回は iPhone にアプリをインストールした後の設定について見ていきたいと思いますので、ぜひご視聴いただければと思います。このチャンネルでは主にスマートフォンを中心としたガジェットについて、少し役立つ真面目な検証からちょっとふざけた実験的な検証までやっています。ゲームについても日々ね、練習して1キルできるように頑張ってます。週3本から4本、2日に1本のペースで動画アップしていきたいと思っていますので、ぜひチャンネル登録の上ご視聴いただければと思います。本日もご視聴ありがとうございました。ではまた。